は終了っと。次は英語の問題集か。よう、久しぶりだな。拓也くん。悪いな、わざわざこんなとこ呼び出して。ううん、全然平気だよ。でも、ほんと久しぶり。何日も前からな。ってお前、まだ休んでんのか？具合悪いのに無理させちまったか？ううん、元気なんだけど、お父さんも先生ももう少し様子を見てからって。大げさだよね。まあ、俺らこっちじゃ何週間も眠り続けてたらしいし、無理もねえよな。今は遅れた分取り返さないとって頑張ってるよ。そっか。お？俺の顔がどうかしたか？こうして暑いなんて感じられるのも奇跡みたいなもんだよな。そうだ、和也君は目を覚ましたって聞いたよ。ああ、俺と同じタイミングで意識が戻った。つってもあいつの場合10年も寝たきりだったから、手足動かすのがやっとだけど。意識はあるんだね。よかった。まあ、立ったままってのもなんだから。子供の頃よくここで遊んだな。なんも変わってねえと思ってたけど、こんな小さい公園だったんだな。うん、公園は変わらないけど、私たちの方が大きくなっていってるから。俺たちも変わっていってるんだよな。今日呼び出したのは話があるからなんだ。
和也のことだ。あいつのことで、お前に言ってなかった。いや、隠してたことがある。あのサマーキャンプの日、俺は取り返しのつかないことを知った。どういうこと？俺さ、ガキん時、その、お前のことが好きだった。けど、自分の気持ちに素直になれなくて、いっつもひねくれたこと言って後悔してた。だから、口下手だけど正直な和也が、お前と仲良くしてたのに、内心ムカついてたんだ。お前と話したいのに、俺は喧嘩ばっかで、和也はなんでうまく話せるんだって。まあ、当時のこと考えりゃ、喧嘩ばっかになるのも当たり前だけどな。そうだったんだ。サマーキャンプの時、あいつが転んで足を怪我しただろ？あの時、お前が包帯代わりに、母親からもらった大事なリボンを巻いてやったのを見て、すげえ、嫉妬して。それを結び直してやってるふりをして、わざと緩めた。リボンがなくなって、お前らが喧嘩すればいいって思った。和也がリボンさえ取りに戻らなければあんなことにはならなかった。あの事故は全部俺のせいだったんだ。違うよ。そもそも探検に行こうって言い出したのは私だし。そう、私が。それだけじゃねえ。俺、あいつがいなくなればって思ったこともある。子供の時も、成長してからも、毎日病院に通ってたのも、あいつのことを本気で心配してるわけじゃなくて、ただの罪滅ぼしだったんじゃねえかって。ただ許してほしかったから。バカみたいだよな、自分勝手で。そんなことない。え？いなくなればなんて本音じゃないよ。拓也君は和也君を大事に思ってる。そうじゃないと10年間も毎日病室に通えないよ。だからそれは後ろめたかったから。ううん、それだけじゃない。拓也君が和也君を見るときすごく優しい顔してるんだよ。弟思いなお兄さんの顔をしてる。そうかな。自分じゃ見えねえしな。私にはちゃんと見えてるよ。
私、あの館に行った時、いろんな拓也くんを見てきたよ。強い拓也くんも、ちょっと弱気な拓也くんも、いっぱい。でも、一番見てきたのは、優しい拓也くんだった。記憶をなくしても、ずっと和也くんのこと心配してて、早く館を出たがってた。住み滅ぼしって理由だけだったら、きっとお見舞いのことだって忘れちゃってたんじゃないかな。だから、拓也くんが和也くんを大事に思ってるってこと、私は知ってる。あの世界でも、ここでも。はい。俺はお前に知ってほしかった。もうどんなことからも逃げたくなかったから。なあ、お前今から時間あるか？大丈夫だけど。和也のとこに行って謝ろうと思うんだ。俺のやったこと、今だったら言える気がする。どんな顔して会えばいいのか、まだわかんねえけど。お兄さんの顔で会えばいいんだよ。大丈夫。ちゃんとその顔になれるよ。あ、そうか。そうだよな。起こしたか？うん、起きてた。和也くん。え？愛も。二人とも変な顔。どうかしたの？俺さ、お前に謝りたいことがあるんだ。和也、ごめん。ごめんな。俺、お前にずっと嫉妬してて、最低なことを考えてた。自分が素直になれないの棚上げして、お前がいなければ愛と仲良くなれるなんて。リボンのことはほんの出来心だったけど、そのせいでお前はあの館でずっと一人ぼっちだったんだよな。謝って済むことじゃねえけど、それでも謝らせてくれ。悪かった、ごめん。
いい。もう終わったことだから。いや、だけど拓也は、バカだ。何やってるんだって、ちょっと思った。ああ。でも、俺もバカだから、お互い様。え？俺も、拓也に嫉妬してた。俺、口下手だし、不器用で、あんまり友達もいなかった。逆に拓也は、何でもできて、どこでも人気者で、ずっとずっと、羨ましかった。拓也なんかいなければって考えるくらい羨ましかった。俺、拓也が愛のこと好きなの知ってた。だから愛にリボンを貸してもらった時、と見せつけようとしたんだ。俺の方が愛と仲良しなんだって。和也、嫉妬してたのは俺も同じ。それに俺が一人で寂しかったのと同じくらい、拓也が苦しんでたなら、お互い様、痛み分け、もう終わったことってことでいいと思う。仲直りしよう、拓也。眠ってた間、毎日世話してくれて、ありがとう。和也。こっちこそ、戻ってきてくれて、ありがとう。愛。和也君、あのね、私も。なんか謝る気ならもういいから、それより手出して。長い間借りててごめん。これがあったからあの館で生きてこられた。俺のお守りだった。でも返す。もういいの？いい。これをお前に返すのが俺の希望だった。やっと返せる。うん。
事にしてくれててありがとう。和也くん？リボンなくてもまた来てくれる？また会いたい。たまにでいいから来てほしい。お願い。そんな風にお願いされたら毎日来ちゃうよ。嫌がられたって来ちゃうからね。一人にしてって泣き疲れたってもう絶対に一人にしてあげないんだから。それでもいいの？和也くん。うん、いいよ。助けてくれてありがとう。拓也のことよろしく。はあ、あいつちゃっかりしてるよな。喋りはうまくねえのにツボは押さえてるっつうか、全然不器用じゃねえよ。お前昔から和也には甘かったよな。だから俺どうしたんだ？ううん、子供の頃このリボンが似合う素敵な女性になれたらって思ってたことを思い出しちゃって。小さい時は髪が短かったけど今ならちゃんと言えるかな。それつけてやるよ。あ、でも似合わなかったらショックだし、家でこっそり。いいから貸せ、じっとしてろ。お、今度はほどけないようにしねえとな。たくやくんらしくないよ。和也を見習ったんだよ。ほらできた。どうかな。似合ってる。
子供の時から思ってた。お前がリボンつけたら似合うんだろうなって。子供の時からって、その時に言ってよ。そん時に言えなかったから今言ってんだろ。素直になった方が気持ちいいでしょ。お前に黙ってたことをもう一つ言っていいか。まだ隠し事があるの？ああ、すげえ大事なこと隠してた。さっきお前が好きだったって言ったけど、ちょっと違う。だったじゃねえんだ。それってどういう。言葉通りだよ。だからつまりお前が好きだ。今でもっていうよりは再会して前よりもっとお前が好きだ。10年間お前と会わなかった。その間思い出さなかったわけじゃないけど、会う気にはなれなかった。持ち前の明るさで昔の出来事なんてすっかり忘れて楽しくやってると思ってたし、過去にとらわれ続けてる俺には眩しすぎるはずだった。けど再会したお前は10年前で時間を止めてた。どこか影があって、人を近づかせない雰囲気で、お前はもう一人の俺だって感じたよ。そしたらなんか無性に気になった。あの館でもお互いに記憶はなかったけど、やっぱりどっかで過去を引きずってたよな。俺は顔も思い出せねえ誰かのために早く帰らないとって毎日イライラしてたし、お前はお前でそんな俺や他の奴らがいなくなるんじゃないかって毎日ビクビクしてた。気持ちの出方は違ったけど、同じように悩んだり苦しんだりしてるお前をなんかほっとけなくて、いつも気になってた。でもそれってただ自分の苦しみをお前になら分かってもらえるんじゃないかって、そういう卑怯な気持ちがあったんだと思う。弱い自分とお前を重ねることで安心してた。でもな、お前が傷ついて苦しんでもそれを乗り越えようとするのを見て思ったんだ。やっぱりお前は強いって。子供の頃と変わらないから、いや違うな、子供の時以上に強くて眩しくて、だからまた惹かれたんだって。お前に励まされて俺は俺の過去と和也と向き合う勇気をもらった。
次はお前にも同じものを見てもらいたいんだ。だから、そばにいてほしい。拓也くん。って、やっぱらしくねえか。こんなこと言うなんて。ううん、拓也くんの気持ち嬉しいよ。それどう受け止めていいかわかんねえ。お前は俺のことどう思ってる？私も拓也くんとは同じものを見て同じことを感じてる気がしてた。他のものや人がどんどん変わっていっちゃう中で、拓也くんだけは昔のままでいてくれて嬉しかった。でも変わることって大事なことなんだよね。私たちの変わりたくないって気持ちはただ逃げていただけで、前に進めていないってことで。だからあの館でなっちゃんのこととか和也くんのこととか、私たちが逃げてたことが一度に目の前に突きつけられて、すごく怖かったし、追い詰められそうになったけど、私たち変われたよね。乗り越えられた。これからも同じように辛いことや悲しいこと、思いがけないことがあるのかもしれない。でも一緒に変わっていけるなら、どんなことが起こるかわからない明日も拓也くんと一緒に変わっていけるなら大丈夫な気がする。なんとなくそんな気がするってだけだけど、でもそばにいてくれたら一緒に乗り越えていけるんじゃないかなって。私ちょっと喋りすぎたかも。聞かれたこと以上にペラペラと。いや、お前の本音を知れてよかったよ。あの、思いがけないことが起きても俺と一緒なら大丈夫って本当か？乗り越えていけるって。そんな気がするって付け足したよ。まだそのよくわからないから。だな、わかんねえよな。だからさ、確かめてみないか？何を？
くん？どうだ？え？起きただろ。思いがけないこと。さっきの発言、思いがけないことが起きても、俺と一緒なら大丈夫ってやつ。本当かどうか、分かったか？こんな不意打ちで分かるわけないよ。なら、もう一回する。不意打ちじゃなければ、分かるんだろ。お前の気持ちを教えてほしい。俺が本当にお前と一緒にいていいのか。意地悪ばっかりするの？だってちゃんと言わねえから。私も好き。私拓也君となら大丈夫。どんなことが起きても乗り越えられる。前に進んでいけるよ。二人一緒なら。愛。やっぱお前のこと好きだわ。さっき聞いたよ。言わせろよ。ずっと言えなかったんだから。お前のことが好きだ。ゆっくりでいい。時々後ろを振り返ってもいい。けど立ち止まらずに歩いていこう。お前となら大丈夫だ。